人は平等じゃない。だが周りの人を笑顔で幸せにする才能は平等に与えられている。そして夢を見る才能もまた平等に与えられている。この与えられた才能を実際に使うかどうかはそれぞれ個人の自由だ。使えるかどうかではない、使うかどうかの話だ。つまりその才能を使うためには己の意志と行動力が必要だという至ってシンプルな話。口を開けば人を妬んでばかりのやつ、他人を恨んでばかりのやつ、自分の置かれている状況に文句ばかり並べているやつ、他人のやり方や考え方をただただ否定したいだけのやつ、他人の夢をバカにするやつ、現実は厳しいからと何もしないでただ眺めているやつもいる。もちろんそれぞれ自分の人生だ。お前がそんな風に生きたいならそれもいいだろう。冷たく聞こえるが、お前の人生はお前のもの、僕の人生ではない。だが結局それではお前は何も変わらない。誰かがお前を変えてくれることもない。ただただネガティブになっていく。そしてその状態が続くと、お前はお前自身がどれだけネガティブなのかさえも認識できなくなる。それがお前の望むお前の姿なのか。昔の僕がそうだったように、お前を変えられるのはお前だけだ。誰かの上げ足を取るのではなく、物事をよりシンプルに考え、昨日よりも今日思ったことを実行に移す。考えるよりも前にともかく動く。何かを知ったことで満足しない。覚えてるつもりにならずに、実際にお前の体に入るまで繰り返せ。何よりも動けば答えが見えてくる。動けば問題点がいくつも現れ、明確にお前をひったたいてくれる。そして寝る前に今日の悪かったところが何なのかを考えればいい。すべてはお前の明日という未来のために。